あとは任せて、教室に戻っていいよ。お腹痛いよ。きょうちゃんの赤ちゃんが生まれる。サボりに付き合う気はないぞ。ひどい。サボりじゃないもん。寝てろ。俺は仕事があるんだよ。仕事だって言ってるだろ。くれたらやめるけど。うんうん、きょうちゃん。